政府マン吹き付け工法は、工事現場ののり面吹き付けに使ってもらうモルタルの材料でありますセメント、このセメントの中に火力発電所から出てくる石炭灰を適正な割合で私どもの工場でミックスして現場に納品させてもらう材料になっています。この材料を使うことで施工されたのり面はですね、長期耐久性に優れていたりとか、施工中のですね、跳ね返り、リバウンドと言われますが、これが非常に抑えられるというふうに非常に優れた効果を持っております。今後はこのセーフマン工法、まだ県内の一部の工事でしか使っていただいておりませんが、宮崎県内のできるだけ多くの施工現場で使っていただければいいなと思っております。セーフマン吹き付け工法は2年間に及ぶ試験施工施工実績をもとに国土交通省の NETS に登録された吹き付け工法です。50年以上続いてます従来のモルタル吹き付け工法に対して 50% 以上のリバウンドの低減、 10% 以上の施工能率の向上、労働負荷の低減ができます。これから大いに採用されることを望んでいます。よろしくお願いします。